いで。トゥフェイス。泣いてくるね。かわいい。おいで。トゥフェイス。かわいい。かわいい。他の猫は？他の猫は、ここのチャーチの車の音に敏感なんですよ。チャーチのこっちの裏側の方に2匹いるんですよ。それでなんか最近新しい猫が入ったみたいな感じの噂があって、新入り？どこからか来たってこと？生まれたとかじゃなくて？そうですそうです。どっからか紛れて。おいで。トゥフェイス。だいたい1日1食なんですよ。かわいそうね。そう、1日1食で2缶を1人が2缶あげて、そうでちょっとドライフードあげて、で水ちょっとここ水分、こいつはよく食べるから2缶なんですけど、他のやつは4年ぐらいいるんですよ。すごい。1匹はあんまり食べない猫。でも1回の食事でさ2缶ってすごい。そう、お腹空いてる。お腹空いてるから。でも太らないもんね。そうなんですよ。スモールグレイがそうめちゃくちゃ好き嫌いが多くて、私ちょっと悩んだんですよ。そっか、何あげていいか。そう、何あげていいか分かんなくて。これなんだろうね。でもこれすごいやっぱりいいやつだから。すごいね。めっちゃ賢いね。いいのが分かった。美味しいやつだっつって。こいつはチキンは食べないんですよ。チキン食べないんだ。そうで、サーモンの缶は喜んで食べる。食べる。ホタルは何入ってるかな。これなんだろう。エプロース。ナチュラルペットフード。何？サーモン？これは。なんか入ってるのね。すごいめっちゃよく食べる。本当だ。やった。いや、ありがとうございます。まだ持ってくる。ね。タイプフィッシュ。フィッシュ。ボタ？でこれをね、こうやって写真撮ってリーダーに送るんですよ。あげたかどうか。すごいね。ちゃんとあげましたよっていう。ほら、このドライフードもちょっと。どうぞどうぞ。すごい、今日ちょっと食いつきがいい、めっちゃ。ただの魚かな、さっきの。何だったんだろう。何の魚だろうこれ。オーシャンフィッシュ。そうか。オーシャンフィッシュ？普通の海の魚。アバウトすぎる。はい、お腹いっぱいになりましたか？スペシャルメールとか。いいね。よかったね。また来るよ。また来るよ。見てる。かわいいね。お家どこかな。ここに住んでるんですか？ここに、もうここは縄張りなんですよ。そっか。にゃおーん。